にゃにゃみちゃんのいいことを考えた。にゃにゃみちゃんは幼稚園に通っている猫の女の子です。いつも太陽みたいに笑っていて、とっても明るくて元気のいい子なのです。そんなにゃにゃみちゃんはパパとママが大好きです。パパもママもにゃにゃみちゃんが幸せになるようにといつも考えてくれています。だからにゃにゃみちゃんはいつもみんなが笑顔になるようにっていろいろなことを考えているのです。そしてもうすぐママのお誕生日が来るのですが、にゃにゃみちゃんはママが喜ぶものをプレゼントしようといろいろ考えているようです。ママ、もうすぐママのお誕生日でしょ？あら、覚えていてくれたの？うん、だからプレゼントをあげたいの。ママは何が欲しい？何が欲しいと言われてもママは困ってしまいます。だってママが欲しいものなんてないのです。本当に欲しいものを一つだけあげるとするなら、それはにゃにゃみちゃんが元気でいてくれることだけでした。ねえ、そうじゃなくてママが欲しいものなの。ママはにゃにゃみちゃんが元気でいてくれたらそれだけでいいのよ。何度聞いてもママは欲しいものを言わないのです。それに元気でいることが一番欲しいものなんてどうしてもにゃにゃみちゃんには信じられません。にゃにゃみちゃんなら欲しいものはなーにと聞かれたら、アイスでしょ、クッキーでしょ、チョコレートも欲しいのっていっぱい欲しいものがあるのですから。そこでにゃにゃみちゃんはたくさん考えました。何日も何日も考えてお友達にも相談しましたが、やっぱりいいアイデアが浮かびません。でもある日、にゃにゃみちゃんはいいことを思いつきました。それはママがとっても肩が凝ってると独り言を言ったのでひらめいたのですが、にゃにゃみちゃんは自分のことを天才だと思いました。いいこと考えた。そう言うとママのお誕生日のパーティーに一枚の紙を渡しました。それにはママの肩たたきをしますと書いてありました。ママは大喜びしてくれました。パーティーが終わるとお片付けをみんなでして、にゃにゃみちゃんはママの肩をトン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 叩いてあげました。ママはとっても気持ちが良さそうで嬉しそうでした。そんなママの顔を見て、にゃにゃみちゃんはもっともっといいことがしたいと思いました。その翌朝、にゃにゃみちゃんはいいこと考えたと叫びました。台所からいい匂いがしてくる頃、にゃにゃみちゃんは玄関を出て、庭にある郵便ポストを覗きました。すると、にゃにゃみちゃんの思った通り、パパが喜ぶものが入っていました。にゃにゃみちゃんはそれを持つと、
起きてきたばかりのパパのところに持っていきました。はい、パパ。笑顔でパパに持っていたものを渡すと、パパはびっくりしていましたが、その次には太陽のように笑顔になりました。パパが欲しいと思っていたものがよくわかったね。だってパパは毎朝ポストに新聞を取りに行くでしょ。にゃにゃみちゃんはちゃんと知ってるんだよ。そうか、ありがとう。パパはにゃにゃみちゃんの頭を撫でてくれると、椅子に座ってママが入れてくれたコーヒーを飲みながら新聞を開きました。新聞を読んでいるパパを見ていて、にゃにゃみちゃんはまたしても、いいこと考えたと叫ぶと、ママのところに走っていきました。どうしたの？あのね、朝ごはんのお手伝いをするの。あら、ありがとう。とっても助かるわ。ママはそう言うと、出来たてのお料理が乗っているお皿を渡してくれました。これはパパのね。うん、にゃにゃみちゃんのはこっちのお皿ね。そうよ。お箸も出してくれる？はーい。ママのお手伝いをすると、パパもママもとっても嬉しそうです。そんなパパとママの笑顔はとっても温かくて、もっともっといいことがしたいと思うのでした。それからしばらくすると、ママが言いました。今度の土曜日に、おじいちゃんとおばあちゃんが来るからね。え、おじいちゃんとおばあちゃん？にゃにゃみちゃんはパパとママが大好きですが、おじいちゃんとおばあちゃんも大好きなのです。だからパパとママが喜んだように、おじいちゃんとおばあちゃんにも喜んでほしいと思いました。でも、いつも一緒に暮らしているわけではないので、パパやママよりももっと難しいと思いました。そこで、ママにどうしたらおじいちゃんとおばあちゃんが笑顔になるのかと相談しました。そうね、おじいちゃんとおばあちゃんはね、きっとにゃにゃみちゃんが笑顔でいてくれたら、それが一番嬉しいんだと思うのよ。ママはちょっと考えてからそう言いましたが、やっぱりにゃにゃみちゃんは納得しませんでした。笑顔でいることなんて簡単すぎると思ったからです。もっともっと驚くようなことをプレゼントしたいと思ったにゃにゃみちゃんはたくさん考えました。そして今度もお友達に相談したのですが、くま吉くんは肩を叩いてあげたらと言います。でもそれはママにプレゼントしたのと同じものになってしまいます。犬のワンナちゃんに相談したら、メガネを拭いてあげたらと言います。でもにゃにゃみちゃんのおじいちゃんもおばあちゃんもメガネをかけてはいません。困ったにゃにゃみちゃんは幼稚園の先生に相談しましたが、やっぱりびっくりするようなことは思いつきませんでした。そうしているうちに、おじいちゃんとおばあちゃんが来る日がやってきました。おじいちゃんとおばあちゃんは大きなカバンを持ってやってきました。その中からは
にゃにゃみちゃんが喜ぶようなものがたくさん出てきました。ずっと前から欲しかったぬいぐるみや絵本、おいしそうなクッキーやチョコレートなどのお菓子、見ているだけでワクワクしてきて、にゃにゃみちゃんはとっても嬉しくなりました。たくさんのプレゼントの中から絵本を取り出すと、おじいちゃんとおばあちゃんに読んで聞かせました。するとおじいちゃんもおばあちゃんも、こんなにしっかり絵本が読めるなんて、にゃにゃみちゃんは賢いねと言って喜んでくれました。その時にゃにゃみちゃんはいいことを考えたと思いました。すぐに自分の部屋に入ると紙を取り出して何やら書き始めました。書き終わるとおじいちゃんとおばあちゃん、パパとママのいるところに戻り、今書いたお手紙をおじいちゃんとおばあちゃんに渡しました。おじいちゃんとおばあちゃんはにゃにゃみちゃんからもらったお手紙を開くと読み始めました。たくさんのプレゼントをありがとう。にゃにゃみはおじいちゃんとおばあちゃんが大好きです。読み終わったおじいちゃんとおばあちゃんは、太陽のような笑顔をにゃにゃみちゃんに向けてくれて、とっても嬉しそうにこう言ってくれました。にゃにゃみちゃんありがとう。どんなプレゼントよりも嬉しいわ。こんなにしっかりしたお手紙が書けるなんて、本当ににゃにゃみちゃんはすごいな。おじいちゃんは嬉しいよ。それを聞いてにゃにゃみちゃんもとっても嬉しくなりました。にゃにゃみちゃんはおじいちゃんとおばあちゃんの間に座ると、みんなでお土産のお菓子を食べ始めました。それはとってもおいしくて、とっても幸せな味がしました。おしまい。